楽しく
実はこの時東京での収録だった。ナックルでカモメの、はい、でカモメのオールを一口、はい、はい、じゃあオール出しましょう。子供たちオール出しましょう。はい、2杯とチューリング2杯。練習を通じて子どもたちの体力を育成し、水辺の環境を守る大切さを伝えます。ありがとう。バーベアこいでくださいよいの。ありがとう。じゃあそしての結構最後。旧中川は全長 6.68km。大きく蛇行する穏やかな流れがいくつもの橋をくぐります。水入れるときにしっかり垂直に入れていこう。さあ。調子に合ってるじゃん。キャッチ。キャッチ。ノー。キャッチ。ノー。最高。はい。ポン。大きく込む小さな体が河津桜が咲く水辺を越えていきます。はい。はい。お。さあ、
に大きくいこう。ラスト5本。はい、6本。はい、7。